ジャッジメントでの登場してくれたのは飾り大きな拍手を半端ないんだよ。半端ないんだよ。では2人目のジャッジをお呼びしたいと思います。From STO and Kento and Can Do Kento!ジャッジケントキナクショー半端ないね。さあそれでもラストクリスタル再度先月踊りしてなんと優勝ファイナルのジャッジ決まってるのに先月出て優勝しますからね。優勝した間違いないでしょ。はい、フリースタイルサイド最後のジャッジをお呼びしたいと思います。From Vision and AGB みっちゃん。